こんにちは、まずくです。なんとついにカプマート島の島くりが配信で作り終わりました。なのでここからどんどん動物のお家のリフォームだったりとか、島のお散歩&Vlog 動画も上げていけたらなと思っております。で、今回は背景に映っている港町に立つ3軒のお家をリフォームしていきます。ここに住んでいるのはのりっぺとトミとチャンプです。では早速順番にリフォームしていきます。どうぞ。まず1軒目はのりっぺのお家からリフォームしていきます。のりっぺは髪の毛が生えているので、のりっぺのお家は美容院にしていこうかなと思います。ではまずは元のお部屋を片付けて、のりっぺにはエプロンを着てもらいます。で、のりっぺの美容院なんですけど、色味はのりっぺに合わせて作っていこうかなと思うので、まず壁はパンチングボードの壁、床は黒いマイデザイン、アクセントウォールはメインの壁が窓がないので、右側の壁にモノクロタイルの壁をアクセントウォールにします。で、エントランスはコンクリート、明かりはオレンジ色で暗め、環境音は道路が近いので都会にしておきます。ではベースが決まったので間取りを決めていくんですけど、美容院といえばまず髪を切るところとシャンプー台と受付、この3つは絶対作りたいなと思っていて、あとは空いたところにお客さんの荷物を入れるロッカーだったりとか、スタッフルームにつながる場所も作りたいなと思ってます。で、のりっぺは一人で経営しているっていう設定なので、お客さんも何人も取れないので、基本的に1対1がやってる美容院にしようかなと思います。では間取りなんですけど、奥の壁にスタッフルームにつながる場所を作りたいなと思っているので、どこか一マス開けておきたいです。なので左側に開けるとして、でシャンプー台もイメージ的に美容院の奥にあるイメージなので、この壁沿いとかに作ろうかなと思います。ではそのシャンプー台は壁や柱で囲おうかなと思うので、コンクリートの柱で囲います。で、シャンプー台なんですけど、なんかいろいろシャンプー台になりそうな家具たちの候補はいくつかあるんですけど、今回使おうかなと思っているのは、まず仕切りカウンターと柱を置いて、この仕切りカウンターの前に乗り物シートを置きます。椅子の中で多分これが一番シャンプー台っぽくなるんじゃないかなと思います。なんかこうリクライニングっていうんでしたっけ、ちょっとわかんないですけど、背中の部分が倒れたりしそうだなっていうのと、あとなんかこれタオルをつけたり外したり、タオルっていうか頭の部分、この白くなっているところ、タオルっていうかなんだろう、ヘッドカバーでした。ヘッドカバーなんですけど、なんかこれタオルっぽく見えるなと思って、リメイクでつけたり外したりできるんですけど、白いヘッドカバーをつけておきました。で、さらにシャンプー台っぽく見えるように、この仕切りカウンターの上にディスペンサーを置いておきます。で、この柱の横の空いてるスペースはタオルとかが入ってそうなクローゼットを置いて、ここの隙間は柱で埋めておきます。で、ここからなんですけど、なんかすごい雑い感じがするので、もうちょっとシャンプー台あたりのスペースを仕上げていきたいなと思います。まずシャンプー台の壁を変えます。なんですけど、アクセントウォールをもう使ってしまっているので、チックウォールステッカーを使って壁を変えます。で、上にも棚があってもいいかなと思ったので、上から2マス目を棚のマイデザインに変えておきます。はい、正面から見るとこんな感じです。なんですけど、もうちょっと仕上げたいなと思うので、次は床を壁に使ったマイデザインと揃えて貼っていきます。はい、こんな感じになりました。マイデザインを貼って周りと空間を分けたことで、よりお部屋の区別がつくようになったかなと思います。では次は髪を切る場所を作っていきます。今シャンプー台が丸見えなので、もう少し隠したいなと思ってます。なのでこのちょうどクローゼットの前らへんに髪を切る場所を作っていきます。まずは黒いシンプルな柱を使って壁を作ります。
で、髪を切る場所といえば鏡があるので、鏡を置きたいんですけど、普通の姿見とかだとがっつり一マス取ってちょっと場所を取りすぎてしまうので、半マスかもしくはいつもやってるみたいな感じで壁に鏡を貼りたいんですけど、今回それができないので、シンプルなパネルに鏡の前デザインを貼って端画で囲います。で、さらにもっと髪を切る場所という感じがわかるようにしたいので、鏡の前にパーテーションを置きます。はい、どうでしょうか。この S サイズのパーテーションだとテーブルの上ら辺が空いているので、ちょうど鏡が見える感じになってます。で、髪を切る場所なのでテーブルの前に椅子を置いておきます。で、さらに髪を切る場所といえば雑誌とか見ながら髪を切るイメージなので、テーブルの上に雑誌を置いて、その横に雑誌が入ってそうな縦置きカラーボックスを置いておきます。で、髪を切る場所に明かりも欲しいので、この木製ウォールパーテーションに食い込むようにノゲティックなペンダントライトを配置しておきます。で、あとは左側の柱と揃えて、右側にもシンプルな柱を置いておきます。はい、どうでしょうか。これでシャンプー台と髪を切る場所は完成しました。初めて実は美容院作ったかと思うんですけど、どうかな、結構美容院っぽくなっていくんじゃないかなと思います。はい、では周りを次は飾っていきます。まず最初にも言った通り、スタッフルームにつながる場所を作りたいので、こっちの左側の壁に私が作ったドアの前デザインを貼って、奥の部屋につながるスペースを作っておきます。で、反対側にはやっぱ美容院といえば髪を切って床に髪の毛が散らばるかなと思うので、掃除道具がしまってありそうなロッカーを置いておきます。はい、これで半分より奥のスペースは完成しました。なんですけど、メインの壁がわりかしシンプルで、なんかもう少しだけアクセントがあってもいいかなと思ったので、最近ハマってるトタンの前デザインを壁の一番上に一周貼っていきます。はい、どうでしょうか。これをするとなんかすごく特徴的にもなるし、壁一周貼ってあるんですけど、だけどなんか逆に広く見えるような気もしなくもないかなと思います。はい、ではもう少しだけ奥の壁を飾ります。ドアの上は何も飾らなくていいかなと思うんですけど、ロッカーの上に時計を配置しておきます。はい、では次は手前側を埋めていきます。もう家具を置くところがほとんどないんですけど、それでもなるべく空間を埋めたいので、家具ではなくて空間が埋まっているように見えるようにタイルの前デザインを敷いてエントランスを作ります。はい、どうでしょうか。床に一列前デザインを貼っただけなんですけど、物足りなさは少しなくなったかなと思います。ではもう少し飾っていきます。まずこの左側に一つぐらいだったら置いても大丈夫かなと思うので、ここにはお客さんの荷物をしまえるクローゼットを置いておきます。で、さらにこのエントランスとこの黒い床の境目をなじませるために1本だけ柱を立てておきます。では次はこっちの右側も何か飾っていきます。ここは家具を置いてしまっても通れるので、少し大きめのものを置こうかなと思います。で、あと何を作っていないかというと、受付のスペースをまだ作っていないので、この場所に作ろうかなと思います。左側のクローゼットの色と合わせて、まず天蓋付きカウンターを置いて、その上にアンティークなレジを置いておきます。で、この受付の壁だけ少し違っても面白いかなと思ったので、鏡の前デザインにリメイクしたシコールステッカーを貼っておきます。はい、ではこれで床に置く家具たちは置き終わりました。次はもう少し壁を飾っていきます。まずこっちの左側の壁なんですけど、なんだか少し寂しい気がするので、いろんな道具が入ってそうな棚を設置しておきます。で、さらにその上に壁掛けのネオン管をライトを消して配置して、タオルとかがかけられる棒
みたいな感じにしておきます。で、あとはこっちの壁沿いにもう家具を置けない分、立体的な壁掛け家具を飾って空間を埋めておきます。では次は右側のロッカーの前のあたりの壁を飾っていくんですけど、なんか元気系のイメージ的に何かに熱狂してそうなイメージがあるので、のりっぺは熱狂的なトタケケファンっていうことにしたいなと思います。なので壁沿いにトタケケのジャケを飾っておきます。で、あそこだけじゃなくて他の場所にも飾っていきます。はい、こんな感じになりました。そのジャケの額縁の色が色味的にもお部屋と合うので、そういう設定にしてみました。では最後に、やっぱ美容院は音楽がかかっていてほしいなと思ったので、奥のクローゼットの上に卓上スピーカーを置いてケケグルーヴを流して、これでこのお部屋は完成です。では2軒目は富のお家をリフォームしていきます。で、富のお家なんですけど、テーマは普通のお家です。富は一応ペマート島に住むもずくの職場で働いているっていう設定なので、お家は施設とかにはせず、普通に富が暮らすお家を作っていきます。なのでまずは元のお部屋を片付けて、富にはおしゃれな服に着替えてもらいます。ではここから壁床を決めていくんですけど、ペマート島は赤がテーマなので、お部屋にも赤を入れたいなと思ったのと、あとは富の色にも合わせてあげたいなと思ったので、まず壁は白いペイントウッドの壁を使って、床は白いシンプルカーペットにして、アクセントウォールにマイデザインで作った赤色の壁を貼っておきます。で、エントランスは壁と床に合わせてタイルにして、明かりは少し暗め、環境音は道路が近いので都会にしておきます。ではベースが決まったので間取りを決めていくんですけど、お部屋といえばキッチンは絶対必須なのと、あとはご飯を食べる場所と寝室と、水回りもあってもいいかなって思ったので、というか水回りが大好きで、水回りは絶対作りたいなと思ったので、その4つは絶対に入れたいなと思います。なのでまずはお部屋作るときに多分一番キッチンから作っていくと間取りは考えやすいかなと思うので、お部屋の左端にキッチンを作ります。今回はシンプルな柱でシステムキッチンを挟んで、手前の空間と少し分かれている感じにしたいので、さらに柱を置いて手前と奥で分けます。で、いつも動画とか配信でも言ってるかと思うんですけど、壁も床も白くて家具も白ばっかりだとどうしてもパッとしない印象になってしまうんで、キッチンの前は壁と同じマイデザインを使って床に敷いておきます。ではこれで一旦キッチンの空間は作れました。では次は先に右側の空間を埋めていきます。で、水回りが手前側だとちょっと作りづらいかなと思ったので、この右横に水回りを作っていきます。で、お部屋全体の統一感も出したいので、水回りもシンプルな柱で囲って、キッチンと同じく床にマイデザインを貼っておきます。で、今この一つの空間の中でも手前と奥で分かれていると思うので、奥側をシャワールームにします。なので手前から見えないようにカーテンをつけて、何の空間か分かるようにカーテンは開けておきます。で、壁にはシャワーセットをつけて、これでざっくりとキッチンと水回りは完成しました。ではさらに奥側の空間を仕上げていくんですけど、なんか奥の空間はキッチンと水回りと真ん中の廊下みたいなスペースに分かれていると思うんですけど、全部が全部同じ壁だとせっかくお部屋を分けてあってもなんか分かれている感じがあんまりしないので、この真ん中の廊下の部分の壁に窓のマイデザインを貼っておきます。はい、ここを窓にしたことでこの中途半端な空間に家具を置かなくても良くなったかなと思います。では
もう少し奥の空間に家具を置いていきます。まずちょっと気になったのが、ちょっとここが半マスしかなくて狭いので1個だけ柱を消します。で、そうするとここの壁側が少し寂しくなったのでタオグラックを飾っておきます。ではこれで水回りはもう特に家具を置くスペースもないのでこれで完成です。では次はキッチンを仕上げていきます。まず壁が無地でシンプルなのでキッチンの壁にも家具を飾っていきます。まずシステムキッチンの上の棚と組み合わせてキッチン吊るしを飾ります。で、上の空間は自然に埋められる時計を飾っておきます。で、水回りと同じく横の壁にも家具を飾ります。ではこれで奥のスペースは完成しました。次は手前の空間を埋めていきます。手前の空間は最初にも言った通り、あと作っていないのがご飯を食べるスペースと寝室なので、その2つを作ります。で、その前により廊下の部分が廊下ってわかるように手前の空間に富に合わせて茶色のラグを敷きます。全部の空間の色を分けたことで、よりこの窓の前のスペースが廊下とわかるようになったかなと思います。では先にご飯を食べるスペースを作っていきます。キッチンの前が割と開放的なので、ちょうどこの柱と柱に挟まるようにテーブルを置きます。で、奥の空間と色のバランスを合わせるために椅子は白色を使います。で、テーブルの上には何か食器とかを置きたいんですけど、多分トミはコーヒーが飲めなさそうなのでマグカップを置いておきます。これでご飯を食べるスペースは完成したんですけど、もうちょっと天井だったりとか壁を飾りたいので、まず天井に放浪のランプを飾ります。で、壁にも家具を飾るんですけど、この空間が半マス分空いていて少し物足りない感じなので、壁に立体感がある家具を配置して少しでも物足りなさをなくします。で、あとは壁が白いので黒い色の家具を飾ってメリハリをつけます。はい、これで残り一つのスペースだけになりました。なんか富にしてはおしゃれすぎる気はしなくもないんですけど、色味的には富に合っているのでこのテイストでいきます。まあでも色が入ってるんで赤っていうちょっとポップな感じにもなってるんで、そこまでかけ離れてはないかなと思います。で、なんかおしゃれな上に散らかってもないので、多分トミのお母さんあたりが月に何回か掃除しに来てそうな感じもします。では最後の寝室を作っていきます。まずお気づきの通り左側にしか黒色がないので、右側にも黒色を取り入れたいと思います。まずベッドで黒色ってクールシリーズとあと木製シリーズがあるんですけど、クールシリーズだとちょっとかっこよすぎるからなしだとして、木製の黒だと左側にある黒の素材感とちょっと変わってきちゃうので、ベッドは黒は使わず、そのベッド周りのもので黒色を使います。まず服も入ってそうだし、このお風呂も近いんでタオルも入ってそうなプラスチックの衣装ケースを置いて、でその前にベッドを置いて、さらにフロアランプの黒色のリメイクで挟みます。はい、これでもう空間はかなり埋め終わりました。最後に微調整をしていくんですけど、全体を見た時にシルバーがベッド周りにないので、壁にエアコンを配置して全体の色のバランスを取ります。で、最後に入り口の横にスイッチを飾ったら、これでトミのお家は完成です。では最後はチャンプのお家をリフォームしていきます。なんですけど、ちょっと見てもらってわかる通り階段が手前についてます。いつもこのリフォーム動画はハピバラでやってるんですけど、もうすでにチャンプの別荘に2階建てにしてしまってて、ちょっと取り消すことができないので、本当は島のお家は2階建てではないんですけど、取り消せないのでこのまま行かせてもらいます。なんかこれ見て次回作とかで動物のお家とかも2階建てとか部屋の大きさ広くしたりとか部屋数増やしたりとか
シェアハウスとかなんかマンションとかアパートみたいな感じで一つの建物に何人かが住めるみたいな要素とかも来たら面白いんじゃないかなと思いました。はい、ではチャンプのお家のテーマなんですけど、チャンプは個人的になんかちょっとおじさんっぽいなって思ったので、チャンプのお家のテーマは配送センターにします。なのでまずは元のお部屋は片付けて、チャンプには配送センターの人っぽい服装に着替えてもらいます。はい、では他のお部屋と同じくこのお部屋もチャンプの色と合わせてあげたいので、まず壁は配送センターっぽくグレーのトタン壁にして、床にチャンプの色でテントの床を使います。でアクセントウォールに荷物を配送できるようにシャッターの壁を使います。でエントランスはコンクリート、明かりはオレンジの明かりで少し暗め、環境音は道路が近いので都会にしておきます。ではベースが決まったので間取りを決めていきます。まず配送センターは荷物を置いているところと受付なんかもあったりとか、あとは送り状を書くところもあるんじゃないかなと思うので、そのあたりを作っていこうかなと思います。まずアクセントウォールが全部シャッターになっていくんですけど、シャッターはこのお部屋の大きさだったら一つだけでいいかなと思うので、仕切り壁で一つ隠して、でさらにシンプルな柱を置いてチックオールステッカーでさらに隠します。なんかイメージ的にはこっちのメインの入り口がお客さんが荷物を持ってくる入り口で、こっちの入り口は従業員の人たちが荷物を運んだりする裏口っていうイメージです。ではまずは先に受付から作っていきます。まず受付はこっちのトタンの仕切り壁の前に作ろうかなと思うので、まず仕切りカウンターと柱で受付を作ります。でこの受付の後ろに大事な書類だったりとか仕事で使うなんか道具だったりとかが入ってそうな棚を並べておきます。で受付なので事務椅子と天井に受付っぽく吊り下げ案内ボードを配置しておきます。でもう少し配送センターの受付っていう感じがわかるようにカウンターの上に段ボールを一つ置いて、事務椅子の前はクリップボードを置いておきます。でそこに仕切り壁を置いたということは、いつもやっている換気口や、普通にエアコンとしても使える飛び出るエアコンを配置しておきます。これで受付は一旦完成しました。次はシャッターの前を埋めていきます。最初にも言った通りシャッターの前は荷物を保管しているところにしようかなと思うので、段ボールだったりボトルクレートを置いていきます。でお客さん側から直接見えないようにしたいなと思うので、柱とフェンスで少しだけ隠しておきます。正面から見るとこんな感じです。もう今のままでも結構配送センターっていうのがわかるかと思うんですけど、ゲームの中で何かを再現するってなると家具だったりとかそういうのも制限されてるので、思い切ってやりすぎなぐらいの方がわかりやすくなるかなと思うので、もっと段ボールを置いていきます。一旦フェンスの前に段ボールやボトルクレートを増やしました。ではこれで一旦半分より奥のスペースに家具を置き終わったんですけど、またこのお部屋も奥のスペースと手前のスペースの区別がつくようにタイルの前デザインを使って後ろ半分に敷いておきます。正面から見るとこんな感じです。だいぶ配送センターっぽくなってきたかなと思います。でさらに奥をタイルにしたことで手前がお客さんのスペース、奥が従業員さんのスペースっていう感じがより分かりやすくなったかなと思います。では手前のスペースを埋めていきます。まず最近配信とかでもよくやるんですけど、より奥行きが出るようにお部屋の手前の角に柱を2つ置きます。こうすることで狭くなるかと思いきや、一番手前の端っこに柱があることで奥までの距離が遠く感じるようになるかなと思います。で次にこの受付の前のスペースに手紙などが入れれるポストも置いておきます。
で、こっちの左側の壁沿いにはダストコーナーを置くんですけど、この空間に置いてあったらダストコーナーではなくて、なんか送り状とかそういう配送に必要なものが置いてありそうなスペースに見えなくもないかなと思います。では次はこっちの右手前を埋めていきます。さっきダストコーナーを置いて送り状が置いてありそうなスペースにしたんですけど、こっち側はその送り状を使ってお客さんが書くスペースを作ろうかなと思います。なのでリメイクで張り紙をつけたパーテーション付きデスクを置いて、その上に漫画家セットなんですけど、ここに置いてあれば漫画家セットに見えないので置いておきました。で、もう少しここら辺を埋めたいんですけど、ここら辺に家具を置いちゃうとなんか無理やり空間を埋めた感じになっちゃうかなと思ったので、そういう風に見えない荷台を置いておきます。これだと入り口前に置いてあっても、そもそもこの家具が移動するタイプの家具なので、なんか無理やり埋めた感じにならないかなと思います。では次は天井を埋めていきます。今お部屋の左半分側は一つ天井家具が飾ってあるので、天井ら辺は寂しくないんですけど、真ん中とか右側が少し寂しい気がするので、まず右奥の荷物が置いてあるスペースに蛍光灯を配置します。で、真ん中にはシーリングファンを配置して空間を埋めておきます。はい、これで天井も床に置く家具も置き終わりました。では次は壁を飾って仕上げをしていきます。まず送り状が置いてあるスペースの上には説明が書いてある看板を配置して、右側の壁には両面付きウォールクロックと送り状を書くスペースの上に明かりを配置しておきます。で、さらにこのパーテーション付きデスクの下の部分にシンプルなウォールシェルフを飾ります。これを配置するとどうなるかというと、はい、こんな風に棚付きのパーテーションデスクになります。色が同じなので違和感なく馴染んでくれてるかなと思います。では最後に入り口側の壁にスイッチを配置して、これでチャンプのお家は完成です。Fit me like a glove the day I fell in love with the way you said my name. I know it sounds crazy, baby, try to understand me, please do. Ooh, ooh, ooh. I knew you'd fit me like a glove the day I fell in love with the pictures in my head. I know it sounds crazy, maybe one day I could share them with you. Ooh, ooh, ooh. And I really don't mind waiting as long as it takes you. I've been waiting for so long. いかがでしたでしょうか。今回は港町に立つ3軒のお家をリフォームしてみました。どのお家も動物たちの見た目や性格に合ったテーマで作れたかなと思います。ぜひどのお家が好きだったかコメントで教えてください。最後まで見ていただきありがとうございました。よければ高評価とチャンネル登録よろしくお願いします。それじゃあ。It seems as if my mind stopped wandering round and round. Oh, since I found you.